だけども、多くの人は、まだ誰も使ってないこととか、日本の方が気づいてないこととか、誰もやってない、知らない、初めてとか、競争がないってことをやろうとするんです、皆さんは。私失敗したくないんですって人は、このカテゴリーのものをやった方がいいですね。そこの売り上げを上げるために、ウェブサイトのヘッダー変えてみたり、ボタン変えてみたりとか、あと広告費をもうどんどん突っ込んでっていうことをやって、それもうまくいってるんですけど。海外にいらっしゃる、特に日本人の方だったり、日本人の方がご家族にいらっしゃる起業家の方々も、インターネットを使ったビジネスの手伝いをしている専門の会社をやってるんです。で、これを11年やってます。で、これまで相談いただいた方々は、もうこれ3000って書いてますが、3600人ぐらいいらっしゃると思います。で、あと、さらに追加で売るものが2万じゃなくて4万だったらこれ金額倍になっていくので、違うじゃないですか。とか。からこの観光ガイドのサイトを始めました。話すと長くなるので、今はその観光ガイドのサイトはもう基本的な私の事業になっておりまして、私自身は今観光サイトをせずに運営のみ、イタリア全土、北はドロミテから南はシチリアまで全て日本のガイドさんを使って、じゃあなんでこんなのが儲かると思いますかということなんですが、建築パースを、最後にこれもですね、皆さん気になることだと思うので、法律、税金、みたいな話を